さあでは番組の最後、視聴者の方からいただいた動画をご紹介します。こたつ猫さんが金沢市の大野町新町で撮影した動画を昨日投稿してくださいました。会社の窓から海の方を見たらスルスルと漏斗雲が降りてきて、あっという間に竜巻のようなものになりました。海岸べりまで近づいた時にすぐそばにもう一つ竜巻のようなものが発生したと思ったら、ゴルフ場に上陸した途端に消滅しました。冬が来たなと実感するひとときでした、といただきました。この現象、気象予報士永村さんにお話を伺ったところ、この雲は竜巻の卵ということで、大気の状態が非常に不安定ということを示しているそうです。はい、お気をつけ